エンジンから気になるダウンがありました。振動プローブをタペットカバー側とオイルパン側に取り付けて確認します。青がタペットカバー側、赤がオイルパン側、黄がナンバーワンインジェクター信号です。波形を確認すると、タペットカバー側よりもオイルパン側に大きな振動が出ています。さらに、ナンバーワンインジェクター信号を基準に回転角度でタイミングを確認します。このエンジンは3気筒、点火順序は1、3、2、大きな振動は2番の燃焼タイミングで出ています。このことから、エンジン上部のタペットやタイミングチェーンではなく、2番側のコンロットメタルが疑わしいと判断しました。視覚を使うとブレが少なくなります。